はい、レオンチャンネルです。唐突なゴールドライターのオンラインガシャポンが来たんだけど、フルメッキ&ダイキャストで1回1500円って激安じゃない？どうした？めちゃくちゃ良心価格な気がするけど、すっごい小さいのかな。ゴールドライター昔出た超合金のあの金ピカのやつ持ってるんだよな。なんかどっかの中古ショップで980円とかで売ってて、世代なわけじゃないんだけど知ってはいたから、返球するしいいじゃんと思って買ったんすよ。ガシャポンメーカー、ガシャポンオンライン、黄金戦士ゴールドライタンで、フルメッキ&ダイキャスト仕様、豪華仕様のゴールドライタンがガシャポンで登場。変形しないとかそういうやつなのかな。あ、ちょちょ、変形するんだ。ライター形態からロボット形態へ変形可能。付け外しとかじゃなくてちゃんとパーツ変形して、合金も使われて1500円とか。え、どうした。全身にメッキを施した豪華仕様、3タイプカラーで展開、ゴールド、シルバー、カッパー。こういうゴールドライターっていうとゴールドカラーのイメージが強いけど、こういう色のものもあるのかな。それかガシャポン用に起こしたのかな。各脚部パーツにはダイキャストを使用。おー、なるほどね。僕が持っているやつはこの辺の、てか全身合金みたいな、そんなやつだった気がする。もうどこか奥にしまっちゃったけど。なので最低限なのか、ここの脚部のみ自立用にダイキャストが使われていると。でも関節可動がちゃんとあったりとか、腕も足も、さらにハの字にも開いて、え、安すぎでしょ。あー、小さめ。でも10センチだから相当とそんな変わんないよ。今手元に相当あるけど、え、全然そんな思ったより小さくないって感じかな。全高10センチ、横5.3センチ、ライター状態だと 5.4 センチで、これでパタパタと変形して、要はこの辺がガバッと開くわけでしょ。え、すごくない？買っとくか。10月発送、7月14日11時から販売開始。オンライン限定なのかな。まあこれはさすがにこのサイズだとリアルガシャポンじゃ排出厳しいですよね。お届けに先行して全国のカプセル自動販売機でも販売される可能性がございます。これオンライン系はいつも載ってますけど、まあ、本当に発売したり発売しなかったりなんで分かんないですよね。とりあえずやっとくか。同日発送のものがあるから1500円でいいよっていうのが出てきました。なので送料かかんない。まあ何が出てもあえてカッパーとかいいかな。これ全部均一アソートですよね。おお、シルバー。あ、そうですね、全部均等だ。もう一回ぐらいやっとくか。2回目、まあ、ゴールドライターだからゴールドカラー1個ぐらい欲しいっすよね。ポン、シルバー以外。あー、いいっすね。これゴールドだね。これもうカッパーいっちゃう。僕ちょっと昨日原神のカズハを2凸から6凸にしたから、すごい金額原神に使っちゃったから、ちょっとガチャはそんな控えたいんだけど、まあでもこれはおもちゃが届くやつだから、これでカッパー出たらマジかん。はい、3回目、これで終わりにします。スイッ、はい、シルバーダブリー以上です。ってことで、フルメッキ&ダイキャストが使われてるゴールドライターのガシャポンがなぜか1回1500円っていう、しかも変形するし、なかなかお買い得なもので始まっておりますので、気になった人は回してみましょう。以上、レオンチャンネルでした。